You know what it is? Taco Tuesday! 皆様ごきげんよう。昨年から我々はメキシコ発祥の食べ物タコスの旅を始めた。まずは日本国民に最も馴染み深いひき肉とチーズをたっぷりと使ったタコス。こちら寿司でいうところのカリフォルニアロールのようにアメリカで独自に進化を遂げたもので、ジャンルとしてはテックスメックスという分類に属している。詳細は前々回の動画を見てほしい。つまるところ本流のタコスは今もメキシコを中心に脈々と受け継がれているわけだ。そして前回の動画ではメキシカンタコスの導入編として小麦粉を使った生地でのタコスを公開した。もちろん小麦のフラワートルティーヤもメキシコ北部のトウモロコシの生産を行っていない乾燥地帯を中心に食べられてはいるが、首都メキシコシティを含めやはりタコスといったらトウモロコシ粉のコーントルティーヤが主流のため、今回は後者のレシピを公開する。そして具材、今回はタコスの中のタコスとも言っていい王道、その名もカルニタス。それはメキシコ南西部で生まれた豚肉をラードで揚げ焼きにして細かく刻んだ料理のことである。使用する豚肉はバラ肉をはじめロース、リブ、内臓、皮、耳に至るまでほとんど全ての部位をまとめて煮込んでいく。現地ではカルニタス専門店も点在し、お客は自分の食べたい部位をある程度ピックアップして食べるスタイルなわけだ。ということで今回はこちらをご家庭でも作りやすいレシピで作っていこうと思う。タコスだけはね、真似する人多いですからレシピ書いておきますよ。まずは豚肉の調理から。今回はバラとロースを使用する。脂っこいのがきつい人はロースだけでもいいし、ぶっちゃけもう何入れてもいいです。そしてスパイスハーブ。今回は皮付きのニンニクにクミンとオレガノ、タイムの3種類を入れていく。スパイスを揃えるのが面倒な人はこちら。コーラだけ使っても構わない。ご存知の通りコーラはスパイス炭酸飲料ですので。それからオレンジジュース。本場感を出したいのであればオレンジの皮を入れてもいいかもしれない。あとは塩コショウを軽く振って肉がひたひたになるくらいまでラードを加えていく。とはいえ日本のご家庭で大量のラードを手に入れて使い切るのはなかなか難しいと思うので、今回は脂肪分の多い豚バラ肉を多めに使った上で香りを邪魔しないサラダ油を加えている。あとはこれを弱火でコトコト煮込んでいく。これくらいの肉の塊だと最低1時間半、適正は2時間半程度になる。カルニタスの場合煮込んでいる間に他の仕込みをすると非常に効率がいい。ということでまずはソースを作っていく。今回はメキシコで一般的な赤と緑のソース。まずは赤色のサルサロハ。材料は玉ねぎ、トマトにニンニク、それからシシトウ。本来であればセラーノという激辛青唐辛子を使うが、これも手に入れるのは面倒だし何よりめちゃくちゃ辛いので、今回は唐辛子特有の青臭さを加えるという意味でシシトウを使用している。そして肝心の辛みの補強として鷹の爪を少量の油で温め、焦げる前に取り除いておく。辛いのが好きな人は最後ミキサーで混ぜる際にもこれを加えてください。そしたらここに他の野菜を加え炒めていく。結構がっつり焦がしちゃって大丈夫です。焦げがコクになりますんで。あとはこちらの野菜に塩を加えてミキサーで混ぜていきます。はい、こんな感じになりました。酸味が足りず味がボケっとする場合は少量のお酢かタバスコを入れてください。続きまして緑色のソースサルサベルデ。これは昔読んだ本を参考に結構がっつりアレンジしてます。本来であれば未熟な青トマトを使用するソースですが、同じ品種はおろか青トマト自体が日本市場にはないので代替品としてキュウリをベースに作っていきます。それからニンニクと玉ねぎ、あとは青臭さの補強にシシトウまたはピーマンを加えます。先ほどと同じように鷹の爪で辛みを抽出した鍋で玉ねぎとキュウリ、ニンニクを軽く煮込んでいきます。生だと結構ウリ特有の香りがしますからね。ピーマンはまだ入れないでください。煮込む水はお酢3分の1、水3分の2の割合で作っています。あとはきゅうりの皮の色が変わるまで10分程度煮込んでいきましょう。最後にミキサーに生のピーマンを加えて攪拌していきます。これはね、本当に本気レベルでかなりいけます。味の決め手にかける場合はまたタバスコを使ってください。タバスコ最強。そしたらトルティーヤ作り。今回はトウモロコシを石灰水処理して作る粉マサハリナを作っていきます。使うトウモロコシによって粉の色は異なりますが、現地だとホワイトマスを使うことが多いかもしれません。今回はイエローです。でもこればっかりはスーパーで手に入りにくい食品ですから Amazon を使いましょう。作り方はとっても簡単。適量の水と塩を入れてまとまりが出るまで混ぜたらおしまい。こねる必要はありません。
水分量はこんな感じで潰してもギリ割れないくらいが適正です。あとはラップや濡れ布巾をして30分程度寝かせましょう。最後に付け合わせ、これはもう絶対に外せない玉ねぎのみじん切り。辛みと臭みを取るため水にさらしておきましょう。それからパクチー。いやね、本当にパクチー嫌いな自分がタコスだと真面目にモリモリ食える、それぐらい相性がいいんで、本当に騙されたと思ってパクチーを買ってください。でもどうしても嫌ならイタリアンパセリでも OK です。はい、豚肉もいい感じになってます。あとはこれを適当な大きさにカットしていきます。もうロース肉はホロホロで切れませんね。いただきます。はい、最後の最後、生地を焼いていきます。1つ 30g ぐらいを目安に団子状に丸め、プレス機で潰します。この時ジップロックの3辺をカットしたものをフィルムに使うとめちゃくちゃはかどります。うちに動力調理器具なんかないわよという方々、ご安心を。フライパンの底で気合い入れて潰せば全く同じものができます。はい、それでは焼いていきましょう。なるべくここは鉄がいいですね。カンカンに熱くできるし、トルティーヤの水分を逃がしすぎないので。いや、告知ではないんですけど、今いい具合の鉄フライパンを作ってますので買ってください。すいません。だいたい50秒ぐらいしたらひっくり返して、裏面は30秒程度で問題ありません。保存には吸水用のキッチンペーパーや軽布巾を入れたジップロックが最適です。ジップロック最強。それではいざ実食。今日は2枚でいきます。じゃあ最初はシンプルにいきたいと思います。パクチーと玉ねぎ、あとは、軽くソースのせて、こっちものせちゃおうかな。絞ります。じゃあいただきます。いただきます。いただきます。いや、オーバーかと思うでしょ。これマジでうまいんだよ。マジでうまい。いやー、でもなんて表現すればいいんですかね、これ。例えばですよ、人生で初めてインドカレー食べた時って、いや、なんじゃこりゃうめえってなるでしょ。タコス食べれば同じかそれ以上の感動が確実に味わえます。